井上新監督にプレゼント。中日がジェイソン・ボスラー内野手獲得一発よっ。フェードロー野球チャンネル。我々フェードロー野球チャンネルは年内チャンネル登録者数5万人目指しております。ぜひ登録お願いします。お願いします。いや、海田さん、はい、あれスーツ、あ、いやいやいや、今日はスーツ。移籍市場ね。移籍市場ね。中日がちょっと動いたよ。ほう。11月28日、中日スポーツ。マリナーズ 3A でプレーしたジェイソン・ボスラー内野手、31歳を獲得したと、うん。まだ来季のね、契約で基本合意って書いてあったんだけど、はい、まあまあ獲得。まあそうだね。なんかな。ここまでいったら。ただちょっと条件ないんだよね。数字が。金額とかの。あ、そう。これちょっと、とんでもない契約。いやいや。してんじゃないか。大丈夫か。なるほど。で、5年連続でリーグワーストの得点力が課題であるが、打線の起爆剤として期待がかかると。はい。うん。で、コメントね。まだ出てないね。本人ね。日本語はちょっと、まだ。いやいやいや。厳しいかもしれない。なるほど。まだね、正式な報道ではないんで。そうだね。まあ、球団からは出てないってことかな。うん、まあ、中日スポーツだから、うん、まあ、間違ってはないと思うんだけど。はいはい。だから、このジェイソン・ボスラーか、三浦のボイラー、名古屋ドームに、三浦のボイラーを入れたのかと。三浦のボイラーの可能性はあるよね。そうそうそう。新助さんがね、はい、CM やってたやつか。ボイラー、ボイラーって。三浦のボイラー、それなのかと。ちょっと一安心ね、いただいて、このボスラー選手のプロフィールね。はい、うん、31歳。アメリカ出身ね、うん、アメリカの選手。右投げ、左打ち。で、ファースト、サード、両翼が。守れるという UT プレイヤーと言われてますね、はい、で金額は出てなかったんだけども、おそらく 1.5 億ぐらいなんじゃないっていう、なるほど、そういうね、うん、まあ、ネットの情報がありました、はいはい、で2014年にカブスドラフトで入って、2018年にパドレスで、あのウィック選手とトレードで入って、うん、そこからジャイアンツで、2023年の1月25日から28日の3日間はマリナーズとマイナー契約。お、何があったの。で、レッツに行って、はい、結局今年はマリナーズの参加でやってましたという選手ですね、うん、で、2024年の MLB の成績で言うと10試合打率1割7分クリーンなんで、うん、まあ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 、どっちかっていうと 3A でね、はい、まあ、頑張ってた、うん、じゃあ 3A どうなのか。119試合で3割3厘31本110打点、ボブス944と、うん、素晴らしい。悪くないね。いいね、うん、ファビアン大丈夫かな。カープの、そうでしょ、ファビアンの数字より全然いいよね。ファビアンが2割7分17。そうだよね。確かにこれ打工のリーグだったと思うんだよな、うん、このボスラー選手の、まあ、とはいえだな、はいはいはい、うん、まあ、この数字的には、まあ、毎年ね、来る外国人の中でも、まあ、ちょっとこれ期待してもいいのかなぐらいの数字は残してる。で、左投手がね、こう苦手っていうデータがあるんで、うん、まあ、井上監督がね、まあ、その起用法をコロコロ変える、再発するかわかんないんだけど、うん、まあ、その辺はちょっと柔軟に対応するかもしれない、ね。はいはいはい。左投手は。で、これで中日は外国人がカリステ選手とメヒア選手だけなんだね。うん、もう確定してるのはね。そうそうそう、うん、まあ、ロドリゲス選手なんかも、まあ、どう対応するかなっていうところは一つ注目かなと思うんだけど。まあ、残すんじゃないかな。別にね、圧迫化してないからね、うん、戦力を。で、ライデル選手が、まあ、ここから、本格的にね。まあ、ね。残留してもらえないとこもある、ね、で中日は野手先発リリーフで一人ずつこう補強してくるよっていう話らしいんで、うん、野手に関してはカリステ選手がいるのと、このボスラ選手のこの2枚でフィニッシュかなって感じ、うん、いいんじゃないかな、ね、それ以上飛んだ、いや、そう思うんよ。ここはちょっとね、簡単にこう2025年の恐竜打線っていうのを考えてね、うんうん、終わろうと思うんですけど、はいはい、取らなくていいと思うわ。まあね、正直中日打線って悪くないんだよね。そう思いますよ、うん、まあ何にせよね、ライデル選手が決まらんとね、なかなか動きにくいよね、うん、こっからチケットはね、あのピッチャーをライデル選手が抜けるのであればね、2枚取ってこなきゃいけないのかとか、そういうのもあるし、はいはい、それにライデル選手が残るのであれば出せる金額っていうところもちょっとこう、そうだね、でスマートにはなってくるから、うん、中日はこのオフは結構このライデル選手がどうなるかでなかなか動きづらい難しいオフではあるのかなっていう感じはあるよね、うん、でここがね、まあ、ちょっとこう、まあ、本題というかね、はい、
2025年のね、恐竜打線というのをちょっと僕なりにね、うん、簡単に考えてみたんですけど、はい、まあ、海田さんの意見とか、うん、ファンの皆様もコメントいただけたらなと思うんですけど、まあ、1番岡林選手で、2番が村松選手、まあ、この1、2番なんかはね、1年間走り切れればかなりね、うん、いいんじゃないかなと思いますよ。で、ここのクリーンアップなんだよね、うん、これあくまでこの僕ね、カップファンの僕の意見も大きいかと思うんですけど、うん、3番がレフトでカリス選手、4番石川、5番細川、うん、で6番にファーストでボスラー選手ね、うん、で7番にキャッチャー宇佐美、8番に、ミキマスセカンドと、うん、まあ、井上さんがねどう組んでくるかっていうまだ匂いすら感じない状況だから、うん、ちょっとこの去年の最後の方の4番石川っていうところは、うん、ちょっと重宝はしてみたね。まあまあ使うんじゃないかな。ただ実績見ればさ、細川さんがまあそのタイトルとかもね、うん、こうベスト9とかも入ったりしてて、まあ実績で言えば細川がやっぱいいんじゃねえと思うんだけど、うん、その長い目で見た時にね、うん、まあ、やっぱ石川4番っていうのはずらさないぞっていうのかっていうところが注目かなと思う、ね、うん、そうね。あと村松選手があの水野のバット工事打ったりしてるの。ああそうっすか。ああいいですよ。こうオフの時間を使ってですね。そうね。こう現場を見る。村松選手さらに期待かなと。はいはいはい。そうとね。あとはその石川選手を4番にするにせよ、ポジションも一つ問題というかあの課題かなっていうのがあって。そうですよ。本人はサードやりたいって断言したんだよね。ね。胸を張ってたんだよ。福永選手いるからね。そうなんだよ。だ今回は福永選手入れれてねえんだよ。そんなことあるか。いやないよ。ないよな。ないないな。普通に考え、去年の数字考えたらないですよ。いや、何もんでもボスら入れてんだって話なんかもしれんぞ。確かにな、うん。だから、そこのポジション、まあ、外野もできるのか。あ、ボスら選手、まあ、一応、両翼いけますよっていうのは書いてましたよ。外野のバックアップじゃないかな、正直な。スタート？僕は、まあ、そうだね。福永選手使わなかったらもう、腐りますよ。ラッキーだよね。だからよその5球団からしたら、ね。いや、そう、うん。うん。その辺が、まあ、キャンプでどうなってくるのかっていう感じだけど。うん、まあ、宇佐美選手がね、長打率が4割ぐらい。まあ、規定乗ってないのかな、宇佐美選手はね。はいはい、なんだけど、まあ、長距離も打てるぞっていうところで、うん、ボスラ選手とこの、二人ね、その、長距離のレフティーが入るっていうのは、その今年の中日になかった、そうね。絵面は見せれるから、ね、まあ、打てる前提よ、そのボスラ選手がね。うん、日本でもね。やっぱこう、宇佐美、ボスラがこの、左の長距離が2枚いるっていうのは、違う怖さは出てくるかなっていうのはね、捨てがたいね。まあ、それ目的で取ったのももちろん、あると思うんだけどね。まあ、楽しみな打線ではあるね、やっぱりね。で、まあ、福永選手がサード入るのであれば、まあ、石川選手がまあ、ファーストに回る形になるし、で、小中田、忘れるなよ。あ、そうだね。っていうところなのよ。そうだね。フィジークの選手ぐらい細くなってる、ね。まあ、あんまり触れなかったけど、まあ、セカンドのところもね、まあ、ミキヤ選手8番。まあ、来年あたりちょっとヘッドスライディング解禁してくるんだろう。そうだね、多分ね。したらやっぱり2番置きたいな。2番いい、怖い今日ね、岡林、ミキヤは怖い今日ね。セカンドのライバルで言うと、津田選手とか凛ちゃんとかも絡んでくるのかな、まあ、結構いるからね、二遊間ね、中日。福永選手、セカンドっていうのも一応守れる、練習はしてたタイミングだったから。あ、そうね。あ、サードうまいと思うんだよな、あの人。そうだね。うん、やっぱりだから、その福永選手とかを考えると、まあ、競わすんだと思いますけど、まあ、外野じゃない。レフトのカリステ選手とか、の、競わしてじゃないかな。ボスラー両翼計画ってこと。正直まあ二人ともだったらまあそれはそれでっていうところで。うん、そうだね。カリス選手もな、カープファンからしたらめちゃめちゃただの怖い存在なんだけど。かなりいい選手を。数字も2割6分だからね、もう十分計算してもいいと思うんだよな。うん、そこ右左誰か競わせてか。まあ、そうだな。そうだね。だからまあ得点力が確かに低い。勝ったですけど今年、うん、正直他球団からしたら野手ってもう別に外国人助っ人通んなくてよかった気がしますけどね。投手4枠使えばっていう風に思いますけどね。確かにな、ほんとそのぐらい。そうそうそう、日本人とカリステがいるっていうところで、そうそう、もう十分立浪さんの時に揃ったんじゃないって思ってしまうけど、うんうん、まあね、まあとにかく言うことじゃないんでね、他球団の補強ポイントはね、僕なんかはもう投手4、うん、そうだね、それこそ先発は尽くして、抑えもね、まあもちろん、うん、あの、残留ありきですけど、うん、マリテン選手、うん、4枠使いながら、野手1、返して選手だけで、まあ良かったんかなと思うけど、その中でまあ取ったってことはね、うん、まあまだまだっていう。
左の長距離取っときたい。うん。あと、ビシちゃんはどうなってるの全く報道がないだろう。ビシエド選手のね、去就も注目ですよね。柳選手が空港に見送りに行ってから、そっからないぞ、情報が。また他球団ね。まあ、それもちょっとキンキンでやりましょう。あ、ね、はい、ということで、中日がボスラ選手を撮ったので動画1本作ってみました。皆様からのコメント、いいね、チャンネル登録お待ちしております。また明日お会いしましょう。ありがとうございました。大山さんと甲斐さん、どうなってる今。待ってる熟考してるな。ご視聴いただきありがとうございました。こいつら頑張ってるからチャンネル登録してあげてね。あ、いいねとコメントもすごく喜ぶよ。フェードロー、サイコチョー。